これも NHK に対する1万人の集団訴訟により、私日本ともいえる高裁での勝利を勝ち取りました。 NHK スペシャルジャパンデビューアジアの一等国、この番組に対して東京高裁は出演者であり原告団の一員でもある台湾人の公共決裁さんに対して100万円を支払い、こういった判決を下しました。 NHK はこのことをまともに話そうとして放送しようとしておりません。何よりも素晴らしいのは高裁の判決が NHK のこの熱情の対局、これを厳しく求しているそういう中であります。誰だお前、誰だお前、どうぞ、誰だこら、誰だお前は、酔っ払い聞いてるの、酔っ払って来るなよこんなとこに、酔っ払いあっち行け、酔っ払い帰れこら、酔っ払いは帰れ、酔っ払い帰れ、 NHK に行きなさい、はい残念さ、酔っ払い帰れ、またどうぞ、また来ね、 NHK の中行きなさい、悪口はあえて言わずに、また来ね、またどうぞ、ゲロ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 、ダメよ、あんなことやっちゃう、落ち着きあった方が、NHK の番組から女性の心の入り込み、そして乱暴をして現行犯逮捕される、どういった事件が起こったのも記憶に新しいことでございます。中国中央電子台国際暴力こういったものがこの放送センタービルの前にあるということ、放送センタービルの中にずっと行われる運用している活動をしている、このことを考えたとき、まさに NHK は中国中央電視台東京支局としての役割をとりわけ報道機関は行ってきた。皆さん、放送センターにこの NHK 法に入る前に嫌なことをあまり感じたくありません。しかしこのような犯罪集団が作っているこの NHK の実態を本当に知ってもらいたい。華やかなお祭り騒ぎの陰に暴力を貪る NHK 職員、そして性犯罪中心としたハレンチ罪を繰り返す NHK 職員、そして多くの皆さんがこれに騙された形で受信料を支払っている、この問題について私たちは国民の手で NHK を国民の手に取り戻さなければならない。子どもたちのためにも真っ当な報道、放送法に規定された公正で公平な、そういった報道をされなければならない、番組作りがされなければならない、そういった思いで私たちは今この放送をNHK ホール放送センターを見るの前に集まり、皆様に呼びかけているわけでございます。どうかこの NHK が NHK 職員1万200人ほどでございますが、この人たちが絶えず1ヶ月半に一度は性犯罪を中心とした犯罪を多発させて警察のお世話になっている、このことを私たちはしっかりと多くの人を紅白を流しての見学になさっている方、皆さんに実態を知ってもらいたいと思って集まっています。こちらは草の根国民運動組織、頑張れ日本全国行動委員会、そして1万人 NHK 集団訴訟原告団の有志の会、東京高裁で NHK が敗訴いたしました。私たちは勝利いたしました。原告でありかつまた出演者でもあった台湾人の女性に NHK は100万円支払いなさい、
こういった見事な判決、 NHK の歴史の捏造と歪曲を糾弾する判決文とともに NHK は敗訴いたしました。その原告団の一員といたしまして、皆様にこのようなご敗堕落しきった腐り切ったこの NHK を根本から叩き直さなければならない、そういった思いで本日集まっております。 では名刺を代わります。こちらは NHK に抗議する国民運動の組織でございます。今お話がありましたように、東京高裁で NHK は名誉毀損の有罪判決を受けました。でこのジャパンデビュー、アジアの一等国、この番組の中で台湾の実際にインタビューを受けた方、このインタビューの内容を変えて放送する、あるいはインタビューの時の質問と変えて番組の放映をやった、これは完全に詐欺捏造の番組です。皆さんよく考えていただきたい。例えばあなたは〇〇さんどう思いますかと言って皆さんの嫌いな人の名前を挙げられたとする、私はあの人は好きじゃありません答える、そして番組の時には違う人の名前にすり替えて報道される、こういう放送を NHK はやったんです。これが放送法第4条に違反していないとは言えないと私は思います。皆さん、 NHK が我々に受信料を払いなさい、払うことは法律に義務付けられているんだ、この時に NHK が主張している放送法は第64条です。64条には NHK を受信できる受信機を設置したら NHK と契約して受信料を払わなきゃいけない、こう書いてある。それは確かだ。しかし皆さん、放送法は64条だけではありません。放送法第4条には報道機関は事実を曲げて報道してはならない、公序良俗を満たしてはならない、議論のある問題にはできるだけ多角的な方面から取材放映しなければならない、こう書いてある。しかし皆さん、 NHK はかつて51年目の戦争責任という番組で日本軍が慰安婦を強制的に連れてくるように命令した証拠が出てきたというデタラメ報道をやっています。これはデタラメです。この時 NHK が挙げた証拠というのはリクシー密第2期という資料です。私はそのコピーを持っていましたから、この放送が嘘だということがすぐに分かった。このリクシー密第2期には何て書いてあるか、原文を簡単に紹介すると、当時の朝鮮半島には女性を還元を労して誘拐に等しいような方法まで使って集めてくる悪徳業者があるから、こういう業者を軍と関係は協力して取り締まるよう、異動なきよう留意せよという悪徳業者を取り締まれという軍の通帳命令文なんです。これを NHK は何と言って報道したか、この NHK はこの陸士密大日記を使って還元を労して誘拐に等しい方法を取ってもいいから女性を集めて来いと軍が命令した証拠が出てきたと言って報道したんですよ。皆さん、おかしいじゃないですか。ベトナムもいいとこだ。これはこれは放送法4条を守っているとは到底言えません。放送法を盾にして我々に受信料を請求する NHK は自らまず放送法を守るべきなんじゃないんですか。放送法4条にこれだけ明確に違反している NHK、 これは64条を盾にとって我々に受信料を請求する資格はありません。ない。公言無知も甚だしい。皆さん、それに左翼メディアの双璧としてもう一つ朝日新聞がありますがね、朝日新聞はどうですか。20数年間とぼけていたけれども、とうとう今年の9月に慰安婦の強制連行の報道は間違っていましたと言って
撤回とついには謝罪の報道をしたじゃありませんか。同じことを NHK は散々放送してきたんですよ。 NHK は未だに訂正も撤回も謝罪もしてないじゃありませんか。NHK はあの51年目の戦争責任はどう責任を取るんですか。51年目の戦争責任というが NHK の報道責任は取ったのか、取ってないじゃないか。 NHK 職員の諸君、あんたたちとぼけちゃいかんよ、とぼけんじゃないよ。あの報道はどうなんだ、間違っていたなら間違っていたと言うべきじゃないんですか。紅白歌合戦を見に聞きにいらしてる皆さん、楽しい番組をこれから見ようというその気持ちはよくわかります。しかし皆さん、この NHK がその本質としてどんなに悪質な組織であるかということをこの際しっかりと脳裏に刻んでいただきたい。確かに紅白歌合戦は楽しく作られているかもしれない。大組織の資金を投入して贅沢に絢爛豪華に作られているかもしれませんがね、皆さん、何も NHK の力なんか借りなくたってあのぐらいの番組はできますよ。NHK じゃなくたってあのぐらいの企画はできますよ。こんな悪質な番組、先ほどからお話あるように CCTV とか、あるいは隣の韓国の放送局、これと結託して日本をこれだけ貶めてきたこの組織に我々はなぜ頼る必要があるか。こんなもん頼らなくたって紅白歌合戦の10や20はどこの番組だってどこの放送局だってできるんです。こんなもの当てにする必要はない。それに皆さん、朝日新聞は散々悪さやってきてとうとう謝ったけど、あの新聞社は気に入らないから広告料を払わないといえば払わなくて済むんですよ。 NHK はおかしいから俺は見ないと言っても受信料は取られるじゃありませんか。そして取らないという、払わないというと裁判まで訴えられる。そして最終的には財産の差し押さえまで行くというおかしな状況が続いている。だから私が今やっているメディア報道研究政策センターでは裁判を堂々と NHK と戦っています。頑張れ。今12件の裁判戦っている。そして東京地裁ではおかしな判決もありますけれども、皆さんちょっと聞いてください。この間の東京高裁の判決、その暴論のところで裁判官は何と言ったか。確かに64条では NHK を受信できる受信機を設置した場合 NHK に受信料を支払わなければならないが、もし被告が、この場合の被告は受信料を払わなかったために NHK に訴えられた我々メディケンのメンバーです。その被告が言うように、もし NHK が一方的に偏った価値観に基づいて自分たちの意見を一方的に主張し続けるのであれば、そのような事態は放送法が想定した公平な報道とは言えないのであって、そういう場合には受信者の側から受信契約を破棄する余地がないではない、こういう初めての東京高裁判断が出ました。これが裁判官の意見として堂々と出始めたこと、これは我々の抗議活動が一つずつ実りあるものになっている証拠です。大組織 NHK を守る中で我々の一人一人の正しい意思とその実行力は、溺れる大組織を必ず解体に導く。自らまず反省することなくしては、君たちは解体への道を一歩ずつ確実に歩むことになる。そのことを忘れてはいけない。ただいま演説をいただきましたのは、神奈川大学教授、そしてメディア研究センターの小山和伸さんでした。小山さん、どうもありがとうございました。小山教授からも指摘があったように、今デジタル化された放送局、これははっきり言いますと技術的にお金を払わないという人には放送電波を止めることも NHK は技術的に実は可能なんです。スクランブルをかけることは可能なんです。しかしそれをやったら
お金を拒否する人たちが続出する。これを恐れて NHK はこの事実を国民に伝えていません。国民には情報を選ぶ権利がある。捏造ばかりしている、歴史捏造や偏向報道をしている NHK の報道はいらない。見たくない。お金は払いたくない。ごく当たり前の基本的な人権、これは技術的にも今デジタル化されたことによって支払いをしない家庭に電波を配信しないこともできるにもかかわらず、 NHK はこれをやっているわけであります。私たちはこういった強盗まがいの金を踏んだくる、こういったテレビ局に対して、そして国民の唯一の公共放送としての役割を背負わない、義務と責任を担っていない、この犯罪の巣窟、性犯罪者、覚醒剤、麻薬の常習者の巣窟である NHK に、今 NHK の方に入る方、とりわけ女性の皆さん、暗いところには気をつけてください。郊外を一人で歩かないようにしてください。大変危険な危ない場所でございます。女性の一人歩きはやめていただきたい。大変 NHK ホール、 NHK 郊外は犯罪者が 1.5 ヶ月に1人逮捕されるという、そういった犯罪多発地域であります。 NHK のこの郊外は最も犯罪率が高い、そういった場所でございます。お子様連れ、あるいは女性連れの方、女性一人の方、どうぞお気をつけいただきたいと思います。暗い場所と広い郊外の中で一人歩きはお気をつけください。改めて言っておきます。それでは引き続きまして、元 NHK 職員だった立花隆さんに一言いただきたいと思います。立花さん、いらっしゃいますか。皆さん、こんばんは。こんばんは。今日は寒い中お集まりいただきましてありがとうございます。そしてまたご苦労様でございます。 NHK で19年4ヶ月仕事をさせていただいておりました立花隆と申します。この悪い悪の組織 NHK の内部事情、おそらく一番知っている人間だと自負しております。私の方からこの NHK の実態について少しばかり皆様方にご紹介をさせていただきたいと思います。私は19年のうち NHK 報道局というところに7年間、編成局というところにも1年間、その他大阪放送局、和歌山放送局勤務しておりました。そしてこの NHK の不正が起こったら立花隆に相談しろ、立花はトラブルバスターだ、 NHK で裏金を作りたいとき、物が盗まれた、誰かが犯罪をした、お金で困ったら立花に言え、このようなぐらい私は NHK の中での裏金、 NHK の不正経理といえば立花言われるぐらい有名な存在でありました。電気が一番ついてるあそこは20階ですが、その上の21階、そこに会長室がございます。私が NHK の職員をしていた頃に海老沢勝司さんという、海老ジョンヤルと言われた、最も有名と言っても過言ではない NHK の会長を君臨しておりました。私はこの海老沢さんと差しで話をする、そのぐらいの力を持っていました。いつも背広椅子の後ろにかけて、21階から電話があれば21階にエレベーターを持って上がっていく、そういった仕事をしておりました。よく悪の相談いっぱい持ちかけられました。まずこの紅白歌合戦についてお話をさせていただきます。平成16年7月20日 NHK のチーフプロデューサー磯野克美による紅白歌合戦の予算を使った横領事件発覚いたしました。皆様もまだまだお記憶にあると思います。10年前の7月の20日、紅白チーフプロデューサー磯野克美の横領事件が発覚しました。この日、私は報道局から編成局に異動になった、まさにその日であります。
NHK の紅白チーフプロデューサーが不正をしている。当時 NHK は1800万円このように発表しました。この発表も週刊文春の中村龍太郎さんという記者に追及されて、もう明日文春の発売があるから文春の発売前に NHK が自ら犯罪を見つけたということにしよう、このような密談が行われ、前日の夜の8時に会見を行いました。 NHK は自ら犯罪を見つけたから、この紅白チーフプロデューサー磯野克実を処分します、もっと不正の調査をします、このような発表があったのが10年前の7月の20日です。私はこの紅白チーフプロデューサーの不正を調査する調査チームのメンバーとして調査をいたしました。すると出てくる出てくる1800万円どころじゃ全くない。磯野さんが懐に得たお金は1億9千数百万でした。約2億円です。そして NHK はこの磯野克実さんだけを犯罪にしようとしてきました。私が調べたところ他にも多くの不正をしているチーフプロデューサーやエグゼクティブプロデューサー、そして部長、そういった名前不正の証拠が見つかりました。磯野チーフプロデューサーの上司であった天貝部長、彼は5億円近く懐に入れていた。そしてエグゼクティブプロデューサーの並木正幸、彼も5億円近く入れていた。他にも紅白チーフプロデューサーやエグゼクティブプロデューサー部長と呼ばれた人たちはみんな犯罪をしていた。20億30億で聞かなかったんですよ皆さん。とんでもないよ。私はこの不正をしっかりとマスコミ記者発表しよう、国民の皆さんにしっかりとお伝えして謝罪をしよう、このように言いました。しかし NHK の幹部、海老沢会長もそうですが、そんなことをしたら NHK が潰れてしまうから全部隠蔽しよう、立花君君には家族がいないのか、このように2歳の子供がいます、このように言いましたが、家族を守るには NHK を守らなければいけないだろう、大人になれよ、このように言われ、部長にも上司にも NHK の不正を隠すように勧められます。そうこうしているうちに2週間ほどです。今度は週刊新潮の方がスクープ、 NHK のソウル支局長宮尾という人間が4000万円また懐に入れている、こういった不祥事が発覚しました。 NHK は犯罪のオンパレードで、そしてその4000万円のお金を懐に入れている人間の共犯者が私の上司だったんです。ソウル支局長の不正流用4000万円の共犯者が私の上司で、週刊新潮から電話がかかってきたら俺はいないと言え、このような命令をされました。本当に犯罪集団極まりない。紅白歌合戦の話に戻しますが、この紅白の出場歌手を決めているのは誰か、 NHK の犯罪者たちですよ。まだ2年前も私この天貝さん、当時の部長、そこの渋谷の喫茶店で会いました。私の顔を見る途端に逃げてきました。しかしその喫茶店で話をしていた内容はプロダクションの人たち密談をしている、どれだけの女をよこしてどれだけの金を渡すのか、そういうプロダクションの歌手を紅白に出場させてるんです。5億円も懐に入れた人間を首を切らず、いまだ紅白の出場歌手の選考に大きな力を持っている、それが天貝さんという人間です。そのような紅白を見たい皆様、本当に正しい方法で紅白のチケットを入手されていらっしゃいますか。私はよく言われました、紅白のチケットをくれ、ワールドカップサッカーのチケットをくれ、相撲のチケットをくれ、東京ドームのチケットをくれ、ジャニーズのチケットをくれ、このように NHK の時代に言われました。私が少し口を使えば、私の力を持ってすれば紅白のチケットも取ることができました。 NHK 内部で紅白のチケットを確保できる人間は数少ないです。今紅白のチケットをお持ちの方、おそらく政治家、何かそういった強い声を持っている人たちじゃないんですか。私の知る限り、そういった19回に NHK の七人の侍と言われる紅白、ごめんなさい、国会対策の部署があります。 NHK の
NHK にとって有利な法律を通してくれたり、NHK の予算を通してくれる国会議員、そういった人たちに傲慢をする人たちが19回にいて、その19回の七里の侍から紅白のチケットをくれ、ワールドカップサッカーのチケットをくれ、東京ドームのチケットをくれ、日本シリーズのチケットをくれ、こういった場合には渡してました。そういった人からチケットもらってませんか。 NHK というのは公共放送であり、この NHK ホールに数千人の人が入場できますが、本来一から完全に公正な抽選をして選ばれなければいけないはずなんです。しかしながら皆様の中で往復はがきの表面を自分の住所と名前を書くように言われ、紅白の不正な入場券不正に受け取った方がいるんだったら、あなたたちも犯罪者同罪ですからね。 そこだけよく皆さん理解して自覚した上で紅白の観覧をしていただきたいと思います。本当にこのまだポスター、この NHK の犯罪18年以降しか出ていませんが、16年に発生した NHK の不祥事、不正、全く解決されていません。あの時一緒に犯罪をしてそれをもみ消した人が出世してるんですよ。この会社は悪いことをしたら出世するんです。悪いことをしてる人が上にいるから、お前も俺の仲間だから出世させてやるから黙っておけ。だからこんなに犯罪者の上司の下で働いてるから、これだけ多くの犯罪が生まれているんです。 NHK の職員、そして関連会社の社員たちもいっぱい悪いことをしています。 NHK の犯罪いろいろとありますが、身近な犯罪、皆様のお家に来ている集金人たち、皆様の家にやってくる人たち、彼らはほぼ犯罪者、 99% 犯罪者です。どのような犯罪をしているのか。 NHK の受信料は総務大臣の許可を得なければ勝手に免除してはいけない。免除すると185条で100万円以下の罰金と書かれている。集金人の権限で今月からお金くださいということは、これは犯罪なんですよ皆さん。過去に遡って受信料を取れ、総務大臣の許可なく勝手に免除するな、このように書かれている。しかし集金人はまるで俺たちに権限がある、自分たちに権限があるかのように、今月からでいいです、払ってください、これは正確に申し上げると犯罪です。そして NHK の職員、正職員たちはこういった犯罪に手を染めることが嫌だから、全部下請け会社にこういった業務を委託してるんです。この NHK ホールにいるこの警備員の人たち、この人たちだって NHK の味方を本当にしたいのかわからない、 NHK から雇われた下請け業者の人たちばかりじゃないですか。我々が5年前にここでデモを行った時には、ちゃんと市長室長が出迎えに来てました。市長室長がちゃんと NHK の特別職の人が我々のデモをちゃんと見に来てました。しかし今日私が見る限りでは、ここには NHK の職員も関連会社の社員もいません。もっともっと下の下請け会社の人たち、臭い仕事、醜い仕事、やりたくない仕事は全部下請け孫請けに任して、自分たちはあったかいところで年収1785万円、そんなたくさんのお金をもらって自分たちはのほほんと生活をしている。そういった NHK にお金を払う必要性なんてあるわけがない。ぜひ正々堂々と受信料の奪いをしていただきたい。 NHK の訪問員が来たら必ず撮影をしてもらいたいです。皆さん、彼らは犯罪をしているんです。今から金払えばこれは犯罪です。違法行為ではなくて犯罪です。そして先ほど小山さんがおっしゃいましたが、 NHK は放送法4条を無視しています。これは事実を捏造しちゃいけない、公平に取り上げなければいけない。しかしもう一つ NHK が放送法で重大な違反をしている、これは27条です。放送法27条にはこのように書かれております。 NHK の業務に対する苦情その他の意見に対しては迅速かつ的確に回答しなければならないという義務が NHK には課せられています。つまり放送法27条においては、
視聴者からの意見や苦情、問い合わせは迅速かつ的確に回答しなければならないという義務が NHK の職員、NHK には課せられている。しかしながら NHK の集金人たちはカメラを向けてどうして君たちは集金してるんだ、どうしてスクランブルをしないんだ、どうして今月分からでいいってそんな嘘を言うんだ、このようにカメラを向けた途端走って逃げていくんです。放送法27条の義務も守らず弱い人からお金を取っている NHK、 自分たちの悪事犯罪を隠し隠蔽し、我々庶民の意見を聞くことなく、このように紅白歌合戦のチケットを政治家を使ってもらった人たち、そういった人たちからの応援をもらい、 NHK にとって有利な法律を通過させ、NHK のこの1780万円という職員の法外な給料も許可する、認可するような国会議員を NHK を押し上げる。三宅博さんのような NHK を糾弾する人間は次の選挙で落としてしまえばいい、そのようなことを NHK はやっております。私もそういったことを実際あの21回で海老沢会長と話をしょっちゅうしてました。 NHK に立てつくやつは全部ぶっ潰すんだ、我々 NHK テレビは核兵器に勝る武器なんだ。海老沢さんも当時若い頃は国会議員政治家を目指していたそうですが、政治家なんかよりも総理大臣よりも NHK の会長をしている方がよっぽど力がある、このようにおっしゃっていました。実際その通り、 NHK の報道で政治家を潰すことは簡単なんです。そういった悪質な NHK にお金を払わないようにしましょう。私はずっとこの NHK 辞めてから十数年、11年目になりますが、皆様方にお訴えをさせていただいております。ぜひこの紅白というのは犯罪者が作ったイベントであり、それを観覧される皆様もごくごく一部の人、正しい抽選券を正しい方法によってチケットを入手していない人は共犯である自覚をしてください。そして NHK に対してお金を払わないことが正義であるということをしっかりと皆さん認識をしていただいて、これからも NHK 解体、 NHK をぶっ壊す、そういった活動にご協力いただきたいと思います。私も先頭に立って身を粉にして命がけでやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。 NHK 解体、 NHK 解体、ありがとうございました。どうもありがとうございました。ただいまお話をいただきましたのは、元 NHK の職員をしておりて内部事情も大変詳しい立花隆さんからお話を伺いました。今 NHK 最低という掛け声が出てますけど、誠にその通りであります。皆さん NHK ホールで番組を見ようとしている皆さん、そういう今立花さんからも指摘があった、おだくにまみれたそういった番組作り、プロデューサーはプロダクションから金を受け取る、皆さん当然そのことがお分かりになると思います。テレビ番組の歌番組に歌手が出るということは、どんな宣伝よりも大きな効果がなります。それを盾にその電波をネタに金をそびり取っているプロダクションからお金や歌手の体、こういうものも含めて要求するのが、こういった担当のプロデューサー、これがずっと行われてきたことであります。韓国の話や、よく人見国の話としてタレントさんや女優さんがそういうネタにされる、こういうことを言われておりますが、NHK では少なくとも立花さんがいた平成16年ぐらいまではこのことが行われてきたということが明らかであります。体質は全く変わっておりません。そういう意味でぜひ皆さん、この華やかな舞台を見るときも、その裏に救って金と権力と、そして欲望に駆られたプロデューサーたちがうようよとこの会場にいること、犯罪を探すのも無理がないことを皆さんしっかりと自覚していただきたいと思います。そして今日公平な形で
チケットを受け取らなかった皆さん、政治家とか、さまざまなステによってチケットを手に入れた皆さん、これは NHK の腐敗に手を貸していることになる。このことも皆さん、しっかりと自覚をしていただきたいと思います。それでは、宮さん、じゃあ、お願いします。はい。